ダメだ。どうしてもうまくできない。ああ、もう接着剤の後でぐっちょぐせや。一体どうしたらいいんだ。やっと出来上がりました。やっとここまで作るの苦戦しました。まあ100均の布で作ったわけなんですけどね。やっぱいいね。